方お願いしますね。はいはい。おう、パパだけでよろしくな。はあ、パパ調子どんなし。かぼちゃさん、売り方とかどうです？あ、こらこら、売りつけるな。なんで今日は旬の新じゃがのフルコースの日なんですか？私だって今が旬なんですよ。ちょっと皆さん、大変です、大変ですよ。ナスカクビになった。セリカは飽きないわよ。ネギカもパス。何の話をしてらっしゃるんですか？違いますって、あいつがいないんです。パセリがいないんです。どっかで道草食ってんじゃないの？いやいや、厨房にも冷蔵庫にもどこ探しても。探してた、探してたよ。来客の俺をね。黙って。大発明かも。ですよね。ですよね。女みんな俺が好き。ねえ、パクチーのおかげで新じゃがの株爆上がりです。ポテト、ポテト。おい、もうこちらの不手際でご迷惑をおかけしてすいません。つきましては、ステーキにして。もちろんです。そんな、何勝手に決めてるんですか？新じゃが、さっきも言いましたよね、今日は旬の新じゃが。そんなことならあんた出ないで。芋なんてただの飾りだし、いてもいなくても変わんないでしょ。ポトフが中止になってステーキになりました。え、なんで？僕のせいか。ごめん、新じゃがの大切な日だったのに僕が勝手したせいで。本当だよ、なんで今日出てったんだよ。ずっとこの日を夢見てきた。生まれて初めて主役になれるって思ったのに、故郷のみんなに胸張れるって思ってたのに。別にいいんですか？ちょっと、肉を失うよりは。絶妙に間が悪い。これは僕でも傷つくね。傷んじゃうよ。もう、まあ、私が様子見てきてあげますよ。しばらく出番ないですし。丁重に扱えよ。余計なこと言うなよ。へえ、どうしようかな。お前な。まあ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 、僕らはスープの準備しないと。なんだ。スープに出るのは新じゃがと、僕とバジルかな。またか。失礼ないな、トマトちゃん。私の邪魔したら許さないかも。はい、ポテトを添えて、牛バラ肉のポトフにスイートポテトとアイスのデザートになります。そろそろ出てくるだろう、メインディッシュなんだから。牛肉様の登場だ。あ、ちゃんと準備はできてるんでしょうね。はい、牛バラさん、今日はご来場いただきましてありがとうございました。ありがとうございました。